はい、こんにちは。今日はですね、人生を、楽しく長く生きるコツみたいなですね、お話をしていこうと思うんですけど、ちょっと雑談聞いてくださいよ。もう3年前になるのか、からくれないのラブレターって名探偵コナンの映画をですね、今日、ちょっと見てたんですけど、平次かっこいいっすね、あれ。僕があの名言を言ったらね、もうバットボタンが何万とつくんじゃねえかっていう恐怖にも駆られてるんで、殺すでだけは言っとくんですけど、これは多分ピンを入れなきゃやばいかもしれない。入れれないんでやらないんですけどね。はい、あれね、嫁さんとかにそれに近いこうなんかこうシーンがあっても、シーンあんなシーンあったらたまったもんじゃないんですけどね、言えるようなね、かっこいい男になりたいなと思うんですけどね。はい、皆さんバットボタンやめてくださいね。そのシーンをに感動しているということにのバットボタンだと思う。その言葉を言おうとしたことに対してのバットボタンはシンプルに傷つくのでやめてくださいね、ということで、かっこよかったなっていう話なんですけど、それはいいとしてですね、今日はですね、もう1月も21日になってですね、もう3分の2が過ぎたところで、いよいよ2月に足を片足突っ込んでいるっていうような状況になってきているかと思うんですけど、皆さんですね、年末年始なんかにこう目標ですね、立てたら、目標立て方っていうのはこういうのをやった方がいいですよとか、じゃあ立てたものを習慣化して随時取り組むためにはこういう方法がありますよみたいなことをいろいろご紹介しているんですけれども、そうは言ってもやっぱり日常皆さん目まぐるしく忙しくされているので、気づけばもう1月の終わりに差し掛かっている、2月が始まろうとしているっていうのが、月々にこう繰り返していって、気づいたらもう2020年も終わるみたいな状況になっているとかっていうのが起こってくるかと思うんですね。じゃあそうなった時に、一日一日が楽しく、かつその楽しい時間っていうのが長く感じられるようにするためにはどうしたらいいかっていうお話なんですけど、これはですね、ある超有名人のテクニックと、それからじゃあそれの科学的根拠って何なのかっていうですね、それを組み合わせたお話を今日していこうかと思ってます。で、出どころはどこかというと島田紳助さんですね。なんか最近 YouTube でみそのさんと山田慎太郎さんですかね、YouTube チャンネルに出たみたいなんですけどね、私ちょっとまだそれ見てないで早速見てみたいなので、結構ファンなんで見てみたいなと思うんですけど、島田紳助さんが人生を長く生きるコツっていうのは一体何なのかっていうことをですね、話してる、パートがあったりして、それは YouTube に上がってるんでぜひ見ていただきたいんですけど、どういうことを言ってるかっていう、楽しみを待つようにしてください。要は先々の楽しみにする予定をですね、例えば旅行に行くとか、友達と遊ぶとか、何か買い物に出かけるとかですね、っていうような予定をどんどん先に、作っていくと、立てていくというのが一つ、いい方法ですよと。で、それは何でかっていうと、皆さん自身が例えば小学校の頃に運動会とか、修学旅行とか、それから友達と遊びに行くとか、どっかピクニックに出かけるみたいな、家族と旅行に行くとかですね、いろんなこう楽しみがある時に、前の晩とかって寝られなくてこうすごい夜が長く感じたりとか、7月なのに9月の運動会が楽しめる、その2ヶ月間がめちゃくちゃ長かったみたいなこう経験ってあるかと思うんですけど、実はそういうふうに何か先に楽しみを持っておくっていうことが、そこにたどり着くまでの過程っていうのがちょっとしんどいことがあったとしても、その2ヶ月間で非常にワクワクするんですよね。だから終わった後のその反動が来て、終わっちゃったっていうふうに、ちょっと辛いですね、感覚に陥ったりするっていうケースもあったりはするんですけど、ただ楽しみを先に持っておくことで、その期間を長く、しかもかつですね、楽しく過ごすことができるようになりますよっていうのが、島田紳助さんが、お話をされていらっしゃることだったんですね。で、もっと言うと、それは若い頃にこそ実は力を発揮するっていうのが、科学の方のお話に入っていくんですね。っていうのが、40代とか50代に入ってくると、だんだん1年が長く感じてくるっていうですね、お話を、私も父親とかですね、会社の上司とかから聞いたりしてたことがあるんですけど、それは何でかっていう話があるんですけど、なぜかというとですね、実は情報量、処理する情報量が多いほど時間を長く感じるそうなんですね。で、処理する情報が少ないほど時間が短く感じてくると。で、脳っていうのは一度見た情報とかっていうものは基本的にはもう処理はしないようになってくるので、つまり40代とか50代になってきて、いろいろな経験を積んでいくことによって、たくさんのその知識とか経験とかっていうものが頭の中に、脳の中に蓄積されていくので、一度手に入った情報っていうのはもうすでに認知した情報として一切
認知しなくなっちゃうんですね。要はこれは必要な情報だっていうふうにですね、取り入れようとしなくなってしまうので、結果入ってくる情報量っていうのが少なくなって、体感の時間っていうのが非常に短くなると。だから1年1年の、期間っていうのが短くなってってしまうので、じゃあ年を取ってからも、楽しく長く、人生を過ごしていくためにはどうしたらいいかっていうと、新しいことにチャレンジをしていくっていうことなんですよ。でしかもそれも新しいことにチャレンジするのは先々の予定として組んでいくと、その期間がまた長くなっていくっていうようなですね、お話につながってくるってわけなんですね。ここに島田紳助さんの話に着地点が置いてくるわけなんですけれども、まあ、実はそういうからくりがあると。だから若いうちっていうのは時間が人生すごくなんか無限に感じて、俺はもう一生若いままでいられるんだみたいな感覚になるっていうのは、まだまだこう吸収できる知識量とか認知量っていうのは、まあ、情報量というのが非常に多いからなんですね。それが40代50代になっても続けられるようにしていくためには、常に新しい情報とか新しい体験とかに触れ続ける必要がありますよっていうのが、まあ今回のお話でした。なので、まあ、人生を長く生きるコツっていうのは島田紳助さんから引っ張ってきた話であるんですけど、それは脳科学的に見ても、新しいこと脳科学的に見たら新しいことに触れ続けることによってそれが実は実現できると。しかもそれは単発的なものではなくて、先々の予定として立てていくと、よりその効果が発揮できますよっていう、まあ、お話を今日はさせていただきました。ということで、私もですね、近々海外に行く予定なんかがあったりしてですね、もう非常にこの3週間って言っちゃった、まあ、来月あたりに行くんですけど、その1ヶ月3週間とかっていうのはものすごく今長く感じてるんですよ。1日1日の仕事がですね。なので今日も実はつい今12時回ったところなんですけど、1時間くらいまでですね、仕事をしてて、ものすごい今日1日長いなぁなんて思って、昨日も11時回ってましたから長いなぁなんて思ったりするんですけど、それは楽しみがあるからこそ、まあちょっとその期間が長く感じるというふうに思うんですね。まあ別に そういう先々の楽しみがあるから仕事がこう夜遅くなってても全然苦痛じゃないっていう感覚にも陥ってるんですけどね、まあ、こういうのがずっと続けばいいんだっていうような話なんですけどね。はい、ということで、まあ、私自身もそういうことを体感できてますし、ぜひ皆さんもですね、試してみてはいかがでしょうかというご提案でした。ということで、本日の動画以上とさせていただきます。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。